メイドインジャパンのナイフ、刀、爪切り、要するに刃物系のものが間違いなく世界一だと私は思っています。スティーブ的視点のスティーブと申します。よろしくお願いします。感謝のメッセージがあります。いつものご視聴、そしてチャンネル登録もありがとうございます。チャンネル登録されてない方もいたらぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。では、世界一の日本製メイドインジャパンの刃物についてちょっとお話ししたいと思います。数年前に日本の岐阜県、ナイフといえば、刃物といえば岐阜県の関市ですよね。に初めて、行けました。仕事の用事ではいたんですけれども、その時の現地のナイフメーカー、刃物メーカー、そして刃物ミュージアムまで行って実際にいろいろ見てきました。動画もあるのでぜひこの動画終わった後見ていただければと思うんですが、素晴らしいところです。気に入りました。ものづくりの日本の街だなって感じましたよね。メイドインジャパンって本当にもう時間できました。どういうものを見てすごい興奮したかっていうと、G サカイっていうメーカー、有名なメーカーありますよね。ハンティング系とかこういうナイフとかも綺麗なパッケージに Made in Gift Japan いくつかのサンプルとかものとして持って帰ってきたものもあるので、ちょっとこちらで、開きたいと思います。これ G サカイさんのこれ何系のナイフになるのでしょうか。これはハンティング系というかすごいですよね。関ジャパンって書いてありますね。G サカイ。ハンドルも作りと綺麗さと、実際にこれ作ってるところも見てきたので、素晴らしいものだなと思いました。まだ一本一本手で作ってることも見てびっくりしたんですよね。まだそういうものづくり日本ってまだあるんだなって感じました。そして、こちらはどちらかといえばランボー系のナイフじゃないでしょうか。すごいハンティング系のナイフだと思いますが、すごい見て、G サカイ、そしてメイドインジャパンですよね。もう持つとそのクオリティ、作り方、実際に見てきているから分かるんだけれども、持つだけで分かりますよね。素晴らしいものですよね。アメリカのシェフとか知り合いで料理できる人に聞くと、どこのナイフが一番いいんですか？いや、間違いなく世界一は日本のナイフ。寿司をここでやってるアメリカ人でもやっぱり日本のナイフ一番。結構ね、頼まれることはあるんですよ。日本のどこでしたっけ？かっぱ橋ですか？とかってよくある東京の浅草に近いかっぱ橋とかっていうところでそういうのはあるんじゃないですか。その動画もあるんですけど、外国人がわざわざかっぱ橋まで日本製のナイフをに行く外国人がものすごく多い。そのために日本に行く人もいるんですよ。そこまで日本のナイフがやっぱりアメリカ製のナイフとかはないと思う。あと中国だろうとかアジアも多いだろうと思うんだけど、もしくはドイツとかも作ってると思うんだけど、日本製ほどのものじゃないのは間違いないと思います。寿司とか料理とかといえば、岐阜に行った時に三越刃物という小さなメーカーさんが日本に小さなところでいろいろやってるんですよ。見てこの素晴らしいもの。箱もプレゼンテーションももちろんそうだし、中にあるのは、ここで書いてあるのは個人作。すごい素敵な箱に手作りの日本の桜プレミアムのナイフを作ってるところを見せて、いただきました。見てくださいよ。この模様のところがすごいよね。細かい。これ全部手作り。まだ昔のような作り方をまだしている。こういうのはこれ何のものだったのかはっきり正直覚えてないんだけど、レアもの、これは何だったのかな、鹿か中だったんですよね。いいナイフと考えると、切るものってなるとやっぱり日本の話になりますよね。同じ岐阜関市で
刃物ミュージアムに行ってみました。刃物ミュージアムで、最後になんか自分には買いたいなと思って、日本の爪、切りが欲しかったんです。まず箱がもうないんですけど、デザイン、それと重さ、バランス、手になんか持ちやすい、何よりも変われない。他の爪切り、他の国で作られている爪切りと比べて全然違いますよね。持ち方もう最高なんですよね。俺は爪は昔よく爪、を噛んでた派なんですけど、もうそれやめて爪が、伸びてきてます。やっぱりね、こういうところヤスリが、まあ普通のものにあるかもしれないんだけど、なんか作り方が素晴らしい、細かい。そしてこの爪が飛んでいかないように、こういうところも、いやでもスティーブさん、どの爪、切りにあるんじゃないか。あるかもしれないんだけど、ないです。このレベルと違うんです。この切り方が本当に、スティーブは下手くそって言われるかもしれないけど、マジで使いやすい、素晴らしい爪切りですよね。これはもう4、5年持って、多分永遠、もう死ぬまでこれ持ってても何の問題はないと思います。かっこいいんじゃないですか？ Made in Japan。匠の技。匠の技といえば、刃物のミュージアムで、ライブで、生で刀を作っているところ、そして体験まではできたので、素晴らしい経験でしたね。すごいいい人たちもやってるし、ものすごいいい勉強にも、なりました。三越刃物屋さんのところでこう見せてもらったんですよ。まあ、見せてもらったのはプロだったので、俺が素人としてはできるのかな。やっぱりこういうナイフで、A4 紙でも、本当にどのぐらい簡単に紙1枚を切れるのか。上から、ほら。怖いぐらい大きくナイフですよね。G サカイのナイフでもちょっとやってみましょう。すんげえじゃない？すんげえ。これでできるのかな？このごついやつでも同じく。これはちょっとごつい。ランボーのナイフでもそこまで細かいことのできることですよね。日本のナイフといえば、自分はもう何歳かな、多分10歳前後、もう若い、小さい時に、アメリカでもう誰でも知ってる、今でも多分言ったら誰でも知ってるコマーシャルがあったんですよ。ナイフのコマーシャルだったんですよね。一応、こう日本人だったのかな、日本人ふりをしている、シェフの方が、銀図ナイフっていうのはアメリカでも爆発的に売られたナイフです。知らない人は一人もいないと思います。私も本当に多分何年か前まで持ってました。昔はやっぱり顔しかないようなナイフ。何でも切れる。釘を切ってもまだパンとかは綺麗に。一枚一枚は綺麗。もうなんていうんですか、段ボールを切っても、箱を切って、このテーブルを切っても、そのトマトを綺麗に。こう切れる。いろんなコマーシャルだったので、すごい昔からのイメージは、ナイフなら日本は一番。ちなみに、まあ、これはアメリカで買ったナイフです。どこ製なのかっていうのは、チャイナって書いてありますよね。11D チャイナって書いてあります。これはもう普通にアメリカで買える、まあちょっと軽いキッチンナイフっていうんですか、パンパードゥシェフっていう、まあ、ブランドなんだけど、アメリカであの辺で買える、ナイフです。比較してみたいと思います。さっきのナイフがまあ、意外と簡単に切れたんですよね。同じくアメリカのナイフでやったらどうなるでしょう？なるのかな？まあ使ってるナイフなので新品じゃないんだけど、危ないよね。切れないよね。切れないですよね。そのことですよね。その時は、なるほどなと思う。実際にやってみると、その違いがわかる。このものも、G サカイ製の、ポケットナイフ。模様、デザイン、
富士山の赤富士のデザインをすごいおしゃれなんで、友達にプレゼントしたらすごい喜んでもらいました。そしてうちの息子のあっちゃんにも、これはね、一本プレゼントしまして、車の DIY の時にいつもポケットに入れて、必要な時、ナイフが必要な時にこれ出してすぐ使って切れ味が最高だと言ってた。他のナイフと比べてすごい一番だと言ってたし、やっぱり出すとおしゃれだっていうこともあるので、まあ日本製メイドインジャパンを考えると、デザイン、見た目、その細かいところ、こだわってやっぱり世界一を目指すレベル。何年経ってもいろんな企業がいろんな海外とか流れているの中では、メイドインジャパンの刃物はまだまだ世界一、まだまだ世界のトップレベルじゃないでしょうか。友達にも、アメリカ人の友達にもプレゼントしたり、また日本に行くときに必ず日本のナイフでも見てきてねってアドバイスもさせてもらっているので、素晴らしいものです。スティーブ・テキチェンのオンラインストアがありまして、このパーカー、もうあとわずかしかないと思うので、限定品なので、素敵なパーカーはいかがでしょうか。そしてこのキャップ。このキャップもまだ売りに出てる。もう全部限定品なので、なくなったらもうないです。スティーブさんもあのパーカー欲しかったんだけどって後で言ってくることがあるんだけれども、基本的にもう一回作って、もう全部なくなったらもうないって、また作らないということにしているので、ご了承ください。新しいステッカーも可愛いものとかいっぱいあるので、スティーブ POV、まあ年末、年明けの、プレゼント、どなたかに、プレゼントしてみたらいかがでしょうか。いやー、日本大好きです。日本製のものが素晴らしいと思います。以前冷蔵庫の紹介させてもらったのと、自分が持ってるナイフを今回見て、日本といえば刃物だなと思って、ちょっと、語らせていただきました。日々前進、毎日、少しずつでいいから、前向きにやっていきましょうね。といつも笑顔とサムズアップでポジティブにやっていけば、なんとかなるでしょう。良い投資を、迎えましょうね。よろしく、お願いします。